ありがとうございました。なんか今日の2公演めっちゃ喋った気がする なんか台本で私を選ばれてるのがすごい多かったんですよね。私そんな上手じゃないのに 全然上手じゃないから、なんでそこでピックアップされるかわかんない そう、台本があるんだよ、いつも公演には。台本があるよ。なんかその、なんて言うんだろう、ガチガチにそれの通りに言わないといけないみたいな、やらないといけないみたいなのはないけど、ある程度大まかになんかある程度誰が何を言うとか、ここはこのタイミング、この曲の後に言うとか、 MC はここは誰が出るとか、そういうのはあって、その一言一句これはこう言おうみたいなのはないけど、一応毎公演あるんだけどさ、なんかそれの出番が今日2公演あったんだけど、すごい多かった気がする もう私苦手だからさ、平気な顔してるけど苦手だからちょっと謎だった。MC のリハーサルはしませんね。リハーサルやるのは曲だけですね。苦手だよ、本当に。だって毎回あれだもん、反省するもん。例えば冗談で言ったこととかを真に受けられたりしたりしたらさ、冗談で言ったんだけどなーとかさ、なんかここはこういうノリで行ってもいいかなと思って踏み込んだらさ、なんかそれは良くないみたいな感じになったりするし、難しいじゃん。なんか喋れば喋るだけさ、なんかこう思われることもその分あるわけでさ、だからさ、私そういうの本当に上手じゃないからさ、そう、反省会をなんか終わった後いつも繰り返す だからね、 MC そんな得意じゃないのに、なんかこういう卒業とかのなんか大事な時とか、なんだろう、生誕祭とかで、なんか言ったりとかが。難しい。難しさを実感する。難しいし、なんか私は苦手なんだけど、そうやって何だろう、やっぱ置かれた立場、置かれた立場をさ、わわわ、私は全うしようと思うんだけど。
なんだろう、じゃあもう、なんだろう、一言一句やっぱ決めた方がいいのか。一言一句これは、ここはこう言うよ、ああ言うよ。でもそんな時間ないしな。でもそれに、難しい MC 本当に。ああ、また今日も一人反省会だよ。一人反省会中。てかこっちのさ、前髪は伸びてさ、こっちの前髪は伸びて、こっちは逆になんか長い気がする。そうなんですよ。私ね、どっちかっていうとね、ツッコミとかの担当じゃないんだよね。だから本当に回しとか本当向いてないんだよ。でもなんか声とかがさ、なんかあれそんなにこう高い方じゃないからさ、あと雰囲気とかもなんかそんなキャッキャッキャッキャしてる方じゃないからさ、なんか回しとか、なんかこう適任って思われてるかもしれないけど。そうなんですよ。なんかそんな、あれなんですよね。真面目じゃない、真面目なことね、そんな言えないんだよね。全然中身アナウンサーじゃないからさ。MC の難しさを感じて反省会を開いてます。 いいのかな。でもね、毎回ね、その MC が終わった後にフュッて吐けるんだけど、ああもうなんか変なこと言っちゃったとか、うわもう今の絶対言わん方が良かったとかさ、なんかもう口は災いのもとっていうようにさ、やっぱその別に私から災いを招いてるわけではないんだけど、そんな災いっていうほど、なんだろう、そんな、変なことは言ってないつもりではいるんですけど、でも本当に些細なことで、うわ、なんかあれ変に捉えられたかなとか、うわ、なんかこの後、X 見るの嫌だなとか、なんか、本気で捉えられたかなとかって思って、ちょっと反省するんだよね。まあ、一応さ、わかる？大丈夫かな？大丈夫？大丈夫だった？大丈夫だったかな？話せなくなる。ますます。反省会開きがちの人。
私反省会をすぐ開く。そうなんだよね、エンタメなんだよね、エンタメなんだよ、エンタメなんだけど、エンタメだとなんか思って私もやるときあるんだけど、はい、本日の反省会会場はこちらですけど、やっぱさ、そのなんか気にしすぎか、過ぎ去った暗闇なんか消えてしまえ、ちゃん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 ちゃちゃちゃん、ふう。みんな今日はゲームしてくれたかな。まだ何も見てないけど大丈夫だよそれはそれはちょっと面白い何もわかんないけど大丈夫だよそれは面白い。ゲームしてる？ゲームしてくれてる？信頼？信頼なんかないよ、私に。信頼なんかないです。別に信頼されるようなことしてないもん。みんなドゥームズデイやってくれた？あ、でももうすぐで1億いきそうですよね。同盟戦力、今日中に1億目指せるかな。それはさすがに無理かな。確かめっちゃもうすぐ1億ポイントだった気がする。9200万、また見張り台立ってほしい。いいよ、じゃあ今から見張り台立てるね。どこに立ったらいい？次こことか。何を引き換えにして自由を手に入れた、夢を見なくなった自分が。でもなんかそう考えたらさ、みちゅさんとかさ、あかりんさんって本当にすごいなって思う。だってあの何て言うのかな、役職肩書きっていうのかな、まあ、キャプテン副キャプテンっていう、なんていうのかな、役職があるとさ、肩書きがあるとさ、やっぱその代表って絶対どんな場面でもさ、やっぱこう、それではみたいな、こうコメントを振られたりさ多いじゃないですか。すごいよね。
私みたいにこうやってさ、いちいちさ毎回さ、あーなんか変なこと言っちゃったとか、あーこれはもう反省会だとかってなってたら、もうさあれじゃない、メンタルがもう持たなくない？でそう考えたら、キャプテンとか副キャプテンとかっていろんな場面で任されることが多いから、進行良かった？え、どうなんだろう、もう分かんない、自分で自分のことか私はなんかリネターの生誕祭の時もアンピーの生誕祭の時もなんかもう下手くそなこと言ってるなって思いながら、なんか思ってた。見張り台どこに立てたらいい？これかな？ここら辺？あーでも喋るって難しいね、本当に。回すっていうのもさ難しいじゃん、で喋るっていうのも難しいじゃん、当てられて。MC の話はもうやめよう見張り台上側、オッケー、見張り台は上の方ですね。上の方、あのシェルターの、シェルターの上の方でいいのかな。穀物倉庫、あ、OK、穀物倉庫ね、なんかさ、そういう場所を探すのってさどうしたらいいんですか？穀物倉庫とかどこにある？どこ探したらある？これどれな、あ、チャットに送りました、ありがとう。そうですね、みんなさこういうのどこで見つけるん？すごくないどうやって見つけるの？それを教えて、どうやって見つけるんですか？じゃあここに立てます。こんばんは、今はスマホゲーム Doom's Day をやっています。こんな感じのゲームです。今日ポストできなかった、明日の月曜日ポストしますね。ポするね。
地図を広くすると探せる。あ、そうなんだ。こうする？Fly so high, follow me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 , baby. 両手を広げて Fly so high, lucky me, lucky me, never be happy, baby. このまま Oh, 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 oh.飛べそう、おおおお、君と出会って初めて自由になれた気がするよ。 You just follow me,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  babyFollow me, follow me, follow me, follow me, baby. Do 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 do二人私についてきて。ちょっともう今日さ泣きすぎてさ、なんかよくわかんない今うん、りねちゃんの生誕祭も泣いたしさ、あんなちゃんの卒業公演もさ、だから後半アンコールがなんか私一番やばかった。いや、お手紙か、お手紙が一番だけど、本当に涙涙。回し良きでした、ありがとうございます。自信ないですね、なんか自信をなくします、喋れば喋るほどうん、うん、配信では泣いてるの映ってなかった。えっ、ー、嘘、私めっちゃ泣いてたよ、お手紙読んでる時とか。まあでも本人しか映さんもんね、そんな周りの泣いてるメンバーをグーってやらんか。高いビルの展望台登って、今日公演終わってさ、お母さんに電話かけたんですよ。なんか一人じゃ抱えきれなさそうだったから、なんかこう反省会を反省会をさ、あーなんかちょっと良くなかったかもっていうのをさ、反省会を一人じゃ開けなかったからさお母さんに電話したの。そしたらお母さんが、任されてる証拠だよって言って言ってくれたけど、言ってくれたけど私は心の中では苦手だと思ってるんだよ、思ってるんだよって
感じです。でもあまりにも私がうじうじしすぎてたら、もう早くお風呂に入って寝なさいっていうね、もう早く寝た方がいいよって言われますね。なんかよくお母さんに早く寝なさいって言われるな。早く寝て早く寝て、もう睡眠とったら明日には考え変わっとるよみたいなことを言われる。そうやけどさって感じよね。そうやけど、例えば今日のメイクいい感じなんですよ。キラキラ。お母さんってさ、ほんとさ、先に寝るときさ、めっちゃ言ってこん？そう、お風呂に入りなさい。お風呂上がったよ。次入りって言われるのと、早く入らんと寝る時間がどんどん遅くなるよとさ、あと、もうお母さん先寝るよっていうのってさ、もうこれセットじゃない？この流れ。今日ね、まつげもめっちゃいい感じなんですよ。てかアイラインがいい感じです。わかる？子供の頃言われんかった？よく、わかっとって感じよね。でも宿題やろうとし始めた時にさ、もう言われるの本当に嫌やった。これはもう本当に世界共通だと思う。全国とかじゃない、もう日本にとどまらず世界だと思う。宿題をやろうとし始め、取り掛かろうとし始めた時に宿題をやったの、今からやろうとしてた、もうやる気を今失った、っていう。そう、世界共通です。あるあるですよね。なんかさ、虫、本当に安心する。え、本当に？もうなんか私さ、何言ってるんだろうって思う時あるんですよ、自分が喋ってる時。なんか、あれ、今私なんて言ったって思いながら、ありがとう。いや、なんかね、そんなことないよっていう言葉を待ってるわけではなくて、本気でね、もうちょっとうまくできたなーとか、なんかこういうことを言えたなーとか、こういうこと言わなかったらよかったなーっていう反省というか、まあこれからの改善をしないとなーって本当に思うので、だからでもそんなことないよって言ってくれて本当に嬉しい。ありがとう。ありがとうございます。愛子実から人間味を感じる。人間だもん。私も人間だよ。もう眠くなったり、もう夜になったらこういうモードに入るし、もう本当に一人反省会が多いですね。
待って、敵倒した、今ゾンビ倒した。え、あのさ、ゾンビのゲームやってない方、多分まだ知らない方いると思うので、ちょっと今からお教えします。君と出会って、でもさ、誰も気にかない言葉ってないよね。っていうかさ、人間がさ、頭良くなりすぎてるんだと思うよ。だって昔の人が一生かけて知る知識を、今の人はスマホ1台で1日で知ってしまうらしいからさ、今の人は頭良くなりすぎなんだよ。っていうかさ、恐竜の時代何してたのって感じじゃない？なんかさ、恐竜とか、恐竜の時代さ、なんか結構続いたじゃないですか。でもなんか人間ってさ、ここ100年でも大きく技術いや文化がさ進んだじゃないですか。スピード、その驚異のスピードで進化したじゃないですか。そう考えたら人間って急速に頭良くなりすぎだと思うの。だからあの発する言葉一つ一つにさ、なんだろう、なんだろうあれじゃない？もうみんな頭良くなりすぎてさもう一瞬でその情報とその言葉が頭の中でヒットして、え、それってこういうこと？ああいうこと？っていうさ、考えに至るっていう。みんな天才だよね。だって恐竜って何年続いたんかな？恐竜何年間、およそ1億6000万年間も繁栄していたよ。え、1億6000万年さ、恐竜やった恐竜の三畳紀、恐竜が生まれたのは三畳紀の半ば。え、1億6000万年間もさ、恐竜は生存したのに、私たち1900年から1900年から2000年になるまでにさ、どれだけ人々の人類の技術、人々の文化、暮らし、知能発展したの？やっぱり人間は急速に頭賢くなりすぎいや、紀元前もさ、もちろん人いるけど、紀元前ももちろん人いるけど、だってここ数年のさ、技術の進歩すごくない？だって例えばさ、小島愛子ってこう名前を調べただけでさ、 STU48、 1997年12月7日生まれ、
何年に何年に STU48 加入、兵庫県に住んでいた。え、一瞬でさ、それが全部出てくるじゃないですか。でもそんな100年前なんか、その人に会いに行って本当のことを聞くまで本当にその人に会いに行って、本当にあなたは1997年に生まれたんですかって聞いて、それをこうちゃんとこう記して、でコピーとかないからさ、コピーとかそれを飛ばす機会もないわけじゃない、ないじゃないですか。その100年前はちょっとまだ早いか、例えば1000年前とか だからやっぱりちょっとスマホが悪いんだ。分かった。もう今もう解決した。すべてスマホが悪いです、この事象は。はい、そういうことです。もう結論、スマホが悪い。え、本当に良くないと思うよ、スマホ。もう私さ、携帯もう嫌だ。もう携帯嫌だよ、もう携帯嫌だ。もう携帯嫌なんだよ。もう本当に嫌になってきた。だって見なかったらさ、知らなかった情報いっぱいあるもんね。髪の毛ボサボサだよ。でもさ、それはまあ確かに今あったように使い方次第ですよね。本当に使い方次第だって。このゲームも、このゲームで、これなんかちょっと PR みたいになっちゃって嫌なんだけどでもPR につながるけど、まあいいや。そのこのゲームだってさ、一緒のものを 何か頑張りましょうっていうさ、一つの一つのさ、なんかこう共通の目標があるじゃないですか。なんかそういうのでこう絆が深まる、絆が深まるじゃないですか。使い方次第ですよね、本当に。違いますよ、これ。あの、宣伝じゃない。違う。あのさ、違うんだって。これは、勝手にそうなったんです。はい。違うんですよ。そうなった。だから、ちょっと、ドゥームズデイやった方がいいよ、みんな。ドゥームズデイやった方がいい。あの、ドゥームズデイ、のことをちょっとんってまだ思っている方、見てください。はい、はい、まだまだ加入できます。あとね、なんかあのログインしないと除名されるから気をつけてね。あの、多分何日間か放っておいたら、あれですよ、あの除名される。あの、君もうあの活動してないから、あのいいよってあのもうこのチームで、あのみんなオンラインしてる人たちを相手にしてるんだみたいな、なんかそういうあの感じなんですよ。結構シビアで、だから気をつけてください。オンラインあのログインしてないと、あの除名対象になるのでお気をつけください。はい、そうなんですよ。あのちょっとシビアな世界です。
まだまだ募集してます。ちなみにこのねチャプターを4とかまで進めないとあれですよ、うちらのアイコジーチーム、アイコジー同盟には入れないのでお気をつけください。え、なんかクマちゃん、何これ、なんかクマのなんか頭からバルーン生えたクマちゃんのなんかもらった、何これ10周年、何これ、ありがとう、え、嬉しい、ありがとうございます。ありがとう。感染してる女の子、感染してる女の子は治るんですよ、あの私が保証します。感染してる女の子は完治するし、私たちがコロナの時代っていつまで続くのかな、このワクチンとかマスクをつけてアルコール除菌をする生活っていつまで続くのかなって思ってた時期あるじゃないですか。もうそれが最近マスクを外してもいいし、アルコール消毒も強制じゃなくなったし、なんかもうワクチンとかもちょっと過去の話になりつつあるじゃないですか。そんな感じで本当に女の子を感知するから安心して、もう私が証明する。こんばんは、阪神日本一？え、なんかそれね、あ、それあれだ、お母さんと電話した時にさ、なんかのタイミングでさ言われたんよね。あ、なんかすごい今日ちょっとあれだったかもみたいな話をお母さんに電話して、なんかこうちょっといろいろ会話続けてたら、阪神は日本一になったよみたいな、なんかのタイミングで言われた気がするんだよね。あー、なんかそうなんだとかって言って流したけど。今日別の現場でお話しするならマスクしてくださいって言われた。いや、あのそんなことにはなりません。あの、ドゥームズデーのゲーム内で、また女の子がゾンビにやられて、ゾンビにやられるエピソードは、まだ、私はまだわかんないけど、おそらくないと思う。ドゥームズデーの中で、ゾンビにまた再びやられるっていうことはないと思うので、大丈夫です。まあそういうこともあるよね。うん。現実世界で、まあ、そういうこともあるよね。うん。うん。たまにあるよね。でも女の子は絶対治るから、安心して。鼻水が止まらない。え、ありがとうね。なんか、これ、タワーもらったも当然なのかな。炎上さん、ありがとう。え、すごい、10周年。え、ショールームさんって10周年なんですか。すごい。2013年。私が赤ちゃんの時ですね。ありがとうございます。じゃあ、あの、
パワーをいただいたっていう感じですかね。ありがとうございます、ギフト。はい、炎上さん、タワーも同然ギフトありがとう。じゃあ皆さんにちょっとデブズデをあっていうかね、ちょっとねこれ面白いことがあったんですよ。なんかドゥームズデーなんですけど、マネージャーさん、そのドゥームズデー、スマホゲームドゥームズデーなんですよ、ね、そのドゥームズデーを担当してくれてる方が、マネージャーさんがなんかドにちっちゃい U をつけてドゥームズデーになってたんですよ、あのグループラインの名前が。ドにちっちゃい U なんですよ、ドにちっちゃい U でドゥームズデーなんですよ。なんですけどその担当のマネージャーさんがちっちゃい U をつけてドゥームズデーってなっててそう、もう本当正しいのはちっちゃいウでした、ウでした、そうデュー、そうデュー、デューですくない、デュームズデーってなんかだってじわじわくるそうそう、リュフフのリュフフのリュです。はい、そんなスマホゲームドゥームズデーのドゥームズデーの仲間を、一緒に戦ってくれる仲間を探してます、募集してます。なんとですね、皆さんここからがちょっと大事ですよ。ここからちょっと、あ、ごめん、本当にちょっと大事な話する、今から、あのそうだ、大事な話するね。あのね、スマホゲームドゥームズデー、ドゥームズデーな、ドゥームズデーのね、あの仲間をね募集してるんですよ。これ本当にすごい今大事なこと言ってる、はい、すごい重要事項を言ってる。そう、あのドゥームズデーがをで1位になったらあれなんだよね、
BLT に出ることができるんですよね。すごい、本当に本当にすごいことなんですよ。あのね、今70人入れます。はい、あの今からすごい大事な話するからよく聞いてね。あの仲間を探してます。そう、スマホゲームスマホゲームで仲間を探してて、一緒に頑張ってくれる。でなんと1位になったら BLT に掲載できるんですよ。はい、皆さんじゃなくて私がですよ私が出れるんですよ。あの推しの皆さんが BLT に出るわけじゃなくて私です。私が出るんです。1位になったら。はい、はい、皆さんじゃないんです。私とあとリネタンが出られることになります。でこれのね、待って、これさまだ建設してないっけ。建設してる。今建設してないじゃん。なんかずっと止まってたんだけど。最悪、建設しとうと思った。あ、建設が終わったのかな。報告。なんか偵察されてるんだけど。あ、見張り台の建設が完了しました。完了したのか。あ、終わったんだ。OK。複数立てられるから同時に立ててもいいと思う。あ、わかった。じゃあちょっと待って、もう一個立てるね。これ場所いいのかどうかわかんないけど。こんばんは。ここ立ててみようかな。ここどう？もうなんかめっちゃさ、立てていい？
はい、スマホゲームデムズで一緒に戦ってくれる仲間を募集中。なんで？どういうこと？え？なに？責められてる？誰に？どこに？くっつけたから？え、待って。何を？これ解体しないと攻められるよ。領地隣接したのでピリピリしてチャット来ました。え、誰？知らない人に攻められてもなんとも怖くないもん。何この人たち。何？なんでこんな邪魔するんですか？邪魔しないでもらえる？どっか行ってよ、私たちの領地なのに。何この外国人たち。え、何、いい加減にして、入ってこないで、どっか行ってよ。そういうゲーム。何なの、燃やされてんだけど。解体？どうやって解体するの？これ？どうやって解体するんですか？どうやって解体したらいいの？これ。ん？タップして表示から解体を押せる？援軍しか出ないんだけど。援軍しか出ない。どういうこと？表示。消化。何これ、解体、あ、これか。え、このアクションを実行する権限がありませんって出てくるんだけど。援軍の左の表示、ほら
何これ。え、なんかやだー、怖い。どういうこと、これ。これ同盟のこの主が、あの運営さんなんですよ。ドゥームズデイの。え、なに？怖いんだけど。こう、落とされたらさ、どうなるんですか。なんか追いかけられてない？みんな。名手に警告したけど立てたってちょっとおこでした知るか知るか、そんなの。別に私悪気じゃないもん。悪気あったわけじゃないもん。ちょっと入らないでもらえる？本当に。なんなの？いや、相手の領地に当たらないように入り出す。個人チャット？ちょっと待って。来てないかも。もう意味わかんない、難しいんだけど。何分減るけど、領地が、え、減るんですか。もうやめてよ、本当に。もう見張り台立てなくない。どうでもいいけど、私のこのなんか枠の中に入ってこないで。もうどっか行って本当にで怒るよ、もう怖い。何知らないよ、もうそんな。燃やすなら燃やしてじゃん、もう。もう怒ってる戦争ゲーム。怖い、もう怖い、もう怖い、もうやだ、怖いんだ
けど、どういうこと？前髪やばい。さっきまで平和な平和だったのに。これ戦力減る？戦力減るんだったらちょっとただじゃ置かない。待って、ドライグの恐怖の記憶が蘇る。恐怖の記憶が、なんかさ、ドライグさ、すごいなんか本当に詳しい方がいて、なんかその方になんか愛こしもうちょっと頑張ってみたいな感じでなんか怒られたんですよ。もうだから怒らないでみたいな感じで言ったのを覚えてる。囲まれてる。ねえ、なんなんだよ。他の同盟の領事とはなるべく距離を置きましょう。てかさ、角ちゃんめっちゃ強くない？これメンバー見てたらさ、角ちゃんめちゃくちゃ強い、すごくない？角ちゃんっていうメンバーがいるんだけど、私のチームにめちゃめちゃすごい。眠たい。あ、気づいたら1時間経ってました。ちょっと、じゃあゲームの方皆さん頑張りましょうでは配信の方はこれで終わります。13位あっちさん、12位ズーミーさん、11位キヨさん、10位ソリオさん、9位ジャボテンさん、8位ウォニさん、7位ウミガメさん、6位カトカランタカさん、5位ヒゲメガネさん、4位ウリンちゃん、3位白ひくろさん、2位ガントチャットさん、1位は世紀末の人間さん。ありがとうございました。じゃあちょっとこの後少しゲームやってから寝ます。ありがとう。
あん、早くポストしないと。じゃあね、おやすみ。